あんまり人に聞けないので教えてください。しょうこさんは今現在貯金はいくらありますか？また目標金額はいくらですか？貯金は最近はちょっと頑張ってるんですけど、ちょっと前まではもう稼いだもん全部使っちゃうっていう感じだったので、あんまりないんですけど、やっと、200万いかないかなくらいまでは保ってきたって感じです。で、目標金額はやっぱり1億稼いで貯めたいですね。それで、老後は南の島とかの別荘とか買って、のんびりリゾートライフを楽しんで暮らしたいなって思います。本当にできたらいいですよね。その時もね、素敵なパートナーが隣にいるといいなと思います。カメラに近づいて、大好き、愛してると可愛く言ってみてください。甘えてる、拗ねてる、怒ってる、照れてるなど、いろんなパターンを聞かせてください。はい、わかりました。じゃあ、言いますね。大好き。大チョキ。ねえねえ、私のこと愛してる？もう、ずっと好きだったんだからね。愛してるに決まってるでしょ？大好きだよ。こんな感じでいいですか？難しくなってきましたね。プレイ中に男性がめちゃくちゃ喜ぶ、しょうこさんしか持っていないテクニックがあると聞きました。それは何ですか？具体的に教えてください。喜ぶテクニックですね。胸がまあまああるので、一緒にお風呂に入って、こう体を洗いっこするときに、男性の大事なところを、こう胸で挟んで、洗ってあげます。多分石鹸の泡でぬるぬるしてるのと、こう柔らかい感触があるので、気持ちいいみたいです。あとは、ヨガを最近やってて、体が柔らかいので、結構足とかも開けるんですね。なので、いっぱいこう、足を開いて、私の大事なところが丸見えになる。みたいなのも、Sな男性は興奮するみたいです。